んにちは、せいかです。今日は2022年8月30日の火曜日です。明日で8月が終わるということで、私が小学生、中学生、高校生だった時はとても悲しい気持ちになっていたのを思い出しますね。なぜなら日本の小学校、中学校、高校は9月から新しい学期が始まるからです。7月の終わりから始まった長い長い夏休みがついに終わってしまうと悲しい気持ちになっていました。ただ大学生の夏休みの時期はちょっとずれていて9月の中旬までだったんです。なので大学生の時は9月からが夏休みの本番って感じでした。やっぱり8月はみんな夏休みで、どこへ行っても人がたくさんいるし、旅行をするにしても高かったので、大学生の時は9月にたくさん遊んでいた記憶があります。で、今はですね、学生じゃないので、特に何にも変わらないですね。8月も毎日仕事をしていましたし、9月もたくさん仕事をする予定です。ただ、だんだん涼しくなっていくので、それが楽しみです。秋が来ることを楽しみに9月も頑張ろうと思います。はい、今日はですね、箱根についてお話ししようと思います。皆さんは箱根を知っていますか？箱根は有名な温泉なんですけれども、実は私の妹が箱根の近くに住んでいて、何度か遊びに行っています。箱根はとっても素敵な場所ですし、東京から近いので、東京に旅行に来た時はぜひ箱根にも行ってみてください。まず、箱根がどこにあるかというと、神奈川県にあります。ただ、静岡県に近くて、富士山を見ることができる場所です。箱根は温泉が有名な町で、箱根湯本というエリアには、40軒以上も温泉宿があります。旅館ですね。箱根湯本には、美味しい食べ物のお店がたくさんあって、お店で食べ物を買って、それを食べながら町を歩いている人もたくさんいます。甘いものだったらおまんじゅうとか、ソフトクリームとかがありますし、甘くないものもたくさんあって、甘くないものだったら、かまぼことか、おせんべいとかがあります。とにかくいろいろあります。あとはですね、自然もとっても綺麗なので、街を歩くだけでリフレッシュできます。特にアジサイの季節はとっても有名なので、人がたくさん集まるそうです。ということで、箱根には、美味しい食べ物もあって、自然もあって、温泉もあって、とても素敵な場所ですし、東京からのアクセスもいいので、本当に昔から人気がある場所です。私は7月に妹と箱根に行ったんですけど、箱根には最近素敵なカフェもたくさんできています。今回行ったカフェは、中は外国のような雰囲気だったんですけど、窓から見える景色は、日本らしい風景で、その組み合わせがとっても素敵でした。日本の静かな街を眺めながら、美味しいコーヒーや朝ごはんを食べることができます。このカフェは食べ物も美味しかったですし、雰囲気もとっても良かったので、絶対また行こうと思っています。この日は雨が降っていたんですけど、雨さえも素敵な雰囲気の要素になっていて、なんか本当にジブリの映画の中みたいな感じで本当に素敵でした。おすすめです。その後私たちは星の王子様ミュージアムへ行きました。皆さんは星の王子様を知っていますか？世界中で有名な話だと思うんですけれども、箱根にはその星の王子様をテーマにしたミュージアムがあります。世界で唯一だそうです。世界で一つしかないという意味ですね。ミュージアムの中にはもちろん展示物もたくさんありましたし、あとは可愛い写真を撮ることができるスポットもたくさんありました。日本の中ですが、まるでどこか違う国にいるような感じでとても素敵でした。妹と一緒に本当にたくさん写真を撮りましたね。こんなに写真を撮ったのは久しぶりです。とってもいい思い出です。可愛いグッズもたくさん売っていたので、可愛いものが好きな方には本当におすすめの場所です。はい、ということで今回は箱根について話してみたのですが、いかがでしたか？
箱根は東京から電車で1時間ぐらいで行くことができるので、ぜひ行ってみてください。それでは今回も最後まで聞いてくださってありがとうございました。また次のラジオでお会いしましょう。さよなら。